リビングで遊んでいた2歳の息子と愛犬のポチ。息子がソファーに座ってお気に入りのおもちゃを見ていたんだけど、急にポチが、クシュン、と大きなくしゃみをして、息子がびっくりしてソファーから転げ落ちちゃったの。その弾みでおもちゃを投げて、それが天井に当たって跳ね返ってきて息子の頭に直撃。うわーん。ワンワン。と大泣き。抱っこしてようやく落ち着いた。びっくりして転げ落ちる姿や、おもちゃが頭に当たってパニックになってる顔を思い出すだけで可愛い。なんでこの子の失敗はいつもこんなに可愛いんだろう。想像したら吹き出しちゃった。まるでコメディ映画のワンシーンみたいだね。